はいどうも皆さんこんにちは。スターディの河野玄斗です。今回はなんと視聴者から送られてきた問題の実況プレイをやっていきます。先日 Twitter の DM で数年前の東工大実践の問題なんですけど、よかったら解いてみてくださいっていう風に、問題のね画像付きで送られてきて、せっかくならね面白そうな問題だし解いてみるかっていうことで、その勢いで実況プレイをやります。実況プレイっていうのは僕がね初見の問題を解けながらただ思ったこと考えたことっていうのを話していくと、そういった内容なんですけれども、僕自身がね初見の問題にどのようにアプローチしているのかっていう考え方をね、共有できるので、ぜひね僕の考え方思考プロセスを盗んでもらえたら嬉しいです。そして今回は視聴者からの挑戦状ということで、僕がね今手元に答え合わせをするための回答がないので、万が一ね答えが間違っていたらぜひコメントで指摘してください。東工大実践の問題ということで難易度が高いことは予想されるんですけど、僕のねプライドもあるので間違いないように心してかかっていこうと思います。はい、それでは早速やっていきましょう。今回実況するのはこの問題。 P を有理数として n イコール P かっこ P プラス1分の P プラス3と表される整数 n を全て求めようと。整数問題ですね。ただP を有理数としてっていうのが厄介なのか。普通の整数問題と違って、n の方は整数だけど P が有理数、これをどういうふうに処理していくかっていうのがミソになりそうですね。とりあえず実験してみましょうか。実験してみると、例えば P イコール0の場合、0ダメだね。ダメでした。なぜかというと、分母が P かっこ P プラス1だから、P は0とマイナス1になっちゃいけないのね。じゃあ例えば、P イコール1っていうのを入れてみると、n イコール 1×2 分の4だから2か。でこれは OK ですよと。P イコール2の場合は n イコール 2×3 分の6分の5か。でこれはダメですよと。あと分数とかも入れることはできるんだけど、2分の 1×2 分の3分の、2分の7だから、これね整数にならないですね。この時点で整数になりません。みたいな感じで、実験していってもいいけど、これだとね、P が有理数だからいろんなもの OK すぎてなんかうまくいかなさそうだな。じゃあ実験として例えばこれ奇跡と領域でねよくある考え方なんですけど、 P が123とかねいろんなもの入れていくんじゃなくて N の方から逆に考えていく逆増法とかね呼ばれる考え方なんですけど、例えば、N イコール0とか N イコール0が解に用いるのかこの解に入るかっていうことが、調べたい場合っていうのはこの N イコール0を満たす P を計算してみて、そういう P が存在するかっていうことを考えていけばいいんですよね。N イコール0の時は、分母を払うと P プラス3イコール0だから P イコールマイナス3ということで P イコールマイナス3となる有理数が存在するから N イコール0は OK みたいな、こういう考え方ですかね。 N イコール1の時は、1イコールこれだから分母を払うと P かっこ P プラス1イコール P プラス3になって、これはね P2 乗イコール3だから P イコールプラスマイナスルート3か。有理数じゃないから NG、 N イコール1っていうのは取り得ませんよみたいな考え方ですね。これを使ってあげると幾分見通しは良くなるのかな。一般に N イコールラージ N みたいなのを入れてあげると、ラージ N イコールこれ分母払うとラージ N P かっこ P プラス1だから P2 乗プラス P イコール P プラス3っていう風になって、これを整理するとラージ N P2 乗プラスラージ N マイナス 1P 引く3かイコール0かなだね。こういう不等式じゃない二次方程式ができますよと。でどういうラージ N だったら答えになり得るかというと、これを満たす有理数 P が存在すればいいっていうことだから、二次方程式の、解が有理数になり得ればいいってことですね。二次方程式って言ってもそう注意しなきゃいけないことありますよ。二次方程式のこの2次の係数に文字が入っている場合はそれが0か0にならないのかっていうことをしっかりと場合分けしなきゃいけませんと。これはね、鉄則ですね。ラージ N が0の場合っていうのは別で考えないといけないんでね。そうするとラージ N が0の時は、P が、マイナス3か。っていうかこれ出したわさっき出しましたね。N イコール0の時は P イコールマイナス3。これですね、まさに。で、P は有理数なので OK ですよっていうことだね。これは OK。
n イコール0は OK。 じゃあ続いて n が0じゃない時、この時に初めて解の公式が使えるわけですよね。p イコールっていう感じで、2a 分のマイナス b プラスマイナスルート b 2乗マイナス 4ac の公式に入れてあげたいんですけど、これが有理数になるためには b 2乗マイナス 4ac の部分が平方数になればいいっていうことだよね。ここが判別式 D に対応する部分なんだけど、D が平方数になるような n を求めてあげればいいっていうことか。すごい見通しが、もうゴールが割と見えてきたんじゃないかな。n-1 の2乗マイナス 4×n× マイナス3だからプラス12になると、展開して n2 乗プラス 10n 足す1か。これが平方数になればいいから、k の2乗みたいな。じゃあこれを満たす n と k の組み合わせを求めていけばいいということなんだけど、どっちも整数でね。これは整数問題のね3パターンを考えてあげれば比較的すぐに思いつくんじゃないかなと思います。3パターンね、言えますかね皆さん。僕はもうね何回もやってるのでもうスラスラ言えるんですけど、まずは不等式で大小評価ね。で2つ目が倍数余りを利用すると。で3つ目が因数分解ね。因数分解で積の形と。これを使ってあげると、このね式っていうのは、因数分解したくなりますよね。n2 乗引く k2 乗っていうのが和と差の積で、分解できるっていうことを使ってあげると、これ平方完成すれば同じようなことできますよね。n2 乗足す 10n が n プラス5の2乗みたいな感じで平方完成すると、マイナス25プラス1イコール k2 乗と。k2 乗を移項すると2乗引く2乗ができるので n プラス5プラス k と n プラス5マイナス k と、これが24になるのかな。ということでこの2つに24の約数を割り当てていけばいいと。ゴールは目前ですね。24の約数、たくさんあるのでうまく絞り込んでいきたいですよね。絞り込むとすれば、例えばこれ差を取ると 2k、この左側引く右側っていうのね、差を取るとイコール 2k っていう風になるので、差を取って偶数にならなきゃいけない。ということは2つの偶気が一致するわけですよね。偶気が一致、これを使ってあげるとだいぶ絞れるということで、24と1みたいなのはダメなんですよね。だから12、2と、6、4と4、6、2、12かのプラスマイナスか。この8パターンがまだ8パターンもあるからだいぶまだ絞れる余地はありそうですが、他には、大小関係、このね不等式でさっきのね偶気は1ってこの丸2の倍数余りに着目っていう一つのパターンですよね。であと不等式に着目すると、今回は k が0以上っていうふうに置いても問題ないのか、ね、ここの k が0以上っていうふうに置いてあげても問題ないので、この2つ比較してあげるとこっち側の方が左側の方がね大きい、左の方が大きいか同じかっていうね不等式を作ることができるので、それによってまた半分に減らせるのかな。これはマイナスの方はありえなくて、こっちもマイナスの方がありえなくて、こっちはプラスの方がありえない、こっちもプラスの方がありえないということで、プラス12プラス2プラス6プラス4マイナス4マイナス6マイナス2マイナス12の4パターンに絞れるので、あとはそれぞれ n と k 求めていきますか。k に関しては違う、差を取って半分にすれば k は出るわけだよね。k は絶対出るから求めたいのは n だもんね。じゃあ n を求めるとしたら足すと 2n 足す10になるから半分にして引く5と、ちょっとメモすると足して半分にしてマイナス5っていうのを片っ端から計算していきましょうか。そうすると12足す2、14割る2、7引く5だから2か。同じように足して10割る2の5引く5だから0か。で、これはマイナス10の半分、マイナス5のマイナス5だからマイナス10か。で、ラストがマイナス14の半分、マイナス7のマイナス5だからマイナス12か。
ということで、4つ出てきて、n が0じゃないから、これはね、除かれるんだけど、こっちのラージ N イコール0で回収すると。ということで答えは、ラージ N イコール0、2、マイナス10、マイナス12、この4つ、ファイナルアンサーって言ってもね、視聴者からの、挑戦状なので、答えが合ってるかはわからないんですけど、ちょっとね、間違えてたら、ぜひコメントで教えてください。その時ね、議論の漏れがここにあったっていう風にね、指摘もしていただけると、すごく勉強に僕自身になるのでね、コメントしてもらえたら嬉しいです。またね、合ってたら、ぜひ皆さん、合ってるよっていう風にコメントしてもらえると嬉しいです。今後もね、こういった面白い問題ね、たくさん扱っていこうと思うので、実況していきますので、チャンネル登録、高評価、そしてこういう動画撮ってほしいよっていうのをコメントしてもらえると嬉しいです。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。